ヤナとの魂好みに刻み、マナとの共演夜明けの光、浮き沈みこの世は乗車必須、されど花となり咲き乱る桜花ビーフィー。文化系トーク YouTube グランパンパースです。2023年で、顔出しの動画は初になると思いますけれども、あのね、サンリオショップが銀座にあって、あのそこにね、あの黒蜜と松丸いると思うんですけど、買ってきました。ね、シナモロールを好きで結構ね、押してたんですけども、この度あの黒蜜と松丸に推し変をしましたと。もう早速何の話をしてるんだお前はっていうね、まあもうそんなことですよ。まあサンリオキャラクターも結構ね、アイドル推しの人たちと同じ感じでみんな推してる人が多くて、その中で私も例に漏れずそんな感じだったわけです。私もいろいろございましてね、黒蜜ちゃんと松丸くんのプロフィールとかを見てみると、いわゆる私自身の心の闇なんかもわかると思うんですけども、まあ、そんなことはどうでもいいですね。心の闇はみんな持っていますから。はい、そんな話をしたいわけじゃないんです。ですね、紅白歌合戦で BE:FIRST を初めて見た方の中で THEFIRST が結構話題になっているようです。素晴らしいと思います。一人二人だけの話だと思って、というか一人二人だけだったら別に話題になっていると言わないんですが、結構な人たちの中で話題になっているという形で、おそらくは調べたりした中で、当然今はネットで何でも調べられますんで、あの THEFIRST っていうものがねあるというか、オーディション番組があると。でしかも YouTube でね見れるという、完全版は Hulu ですけど YouTube の方で見れるですからね、見れるですからね。あのツイッターを、上げていた方の中で、正月で一気にあの YouTube のオーディションの動画40本を見ましたっていうね、40本って書いてあったんで、おそんなあったっけって思ったら、あの、YouTube の方はこうシャープ1に関しても1、2、3とかで分かれていて、それであの全部で見たら再生リストに40本あったんですね。だからそれで見てくれたんだなって思って、そんでもう今むちゃくちゃハマってますみたいな、嬉しいですね。そういう話をねしてくれてる方もいます。なのでまあ BE:FIRST を興味持ってくれて THEFIRST に戻ってみたいな、言ってみればそのすぐにねそうやっていろんなコンテンツを見れるっていうのは意外と日本だと珍しいというか、あのね韓国だと結構 YouTube でいろいろほとんど見れちゃったりするん でそこから興味ある人はさらにディープに掘るためにあのファンクラブみたいなものがあればそれに入ったりとか、そういうのもあるわけですけど、最初から見れるっていうのはねいいことですねっていう形だと思います。案外それって本当に日本だと普通じゃないもんだから、未だにね。はい、っていうことで、まあ、ハマりやすいというか、あの一回興味持っていただいたらいろんなものがこれもあるしこれもあるしみたいな感じで、あとベスティは、まあ、これもねあのそれをやられてあの嬉しいって思う人とちょっとあの火力高いなって思う人といるかもしれないけど、結構すぐ教えてくれたりしますからねっていうこともあって、基本的には新規に優しいファンダムだと思っておりますし、 BMSG と BE:FIRST 自体も THEFIRST がすぐに見れるっていうのもあるのにあの分かるように、非常に新規の方に優しいグループでありあの事務所だなというふうにも感じますんで、ある意味そこの部分はあの BE:FIRST と BMSG ベスティがいい感じでこうリンクしているんじゃないかなという気がしますね。はい、ということで、まあそういうのが増え、そういう方が増えていくといいなと思っておりますし、ね、だからミッションも始まりますからね、そこの中でいたランくんがやはり出るということで、THEFIRST から始まって、ミッション始まったら、しかもそれも YouTube で見れますんで、そのまま継続して見れると。そう言ってみれば、何かそのファンクラブみたいなものに入ったりとか、まあ、Hulu とか Netflix とか ABEMA TV とか、まあ ABEMA は無料で見れるとこも多いけど、あのそういう風に月額のものに改めて入るっていう手間がないというかね、手間とお金が必要ないっていうところはいいですよねっていうことですよね。これがだからもっと広まっていくといいなと思うんですけどね。うん、でまあ今回はですね、それもあるんですけど、やはりこう日本のオーディション番組っていうもの自体の見直しといいますか、そういうのも今後なされていくだろうし、2023年はそれも一つの命題なのかなっていう気がしているんですよね。まあ THEFIRST は言ってみれば、まあ、社会現象というよりはいろんないい条件がいい感じで重なり、
歯車うまく噛み合ってそれで話題になったっていうところもあるような気はしてます。つまりそのもともとスッキリで放送するっていうのもスカイハイ社長が直談判しに行ったっていうことでもあり、あのだからHuluでやるっていうのもあれ決まったのとHuluでやるっていう情報とスッキリでも放送ってどっち先でしたっけ、どっちも同時でしたっけ。まあいずれにしてもまあそのHuluでやるっていうことに関しても結局そのそれだけでは絶対にザ・ファーストは盛り上がらなかったわけで、やっぱスッキリの力でかかったんすよね。でもそれも結局のところスッキリ側があのザ・ファースト放送するっていうのを受けてくれなかったらそうはなんなかったわけですよ。だとしたらおそらくは YouTube とかでやるような感じで考えていた可能性もあるのではないのかなっていう気がするんですよね。まあどのようなことを考えていたかっていうのは今となったらわかんないんですけど、今となったらっていうかもともとわかんないんですけど、スカイハイ社長の頭の中のことはね、それはもう私たち凡人にわかるはずもなく、はい。でまあそれもありますけど、ザ・ファーストは確かにすごくあの盛り上がりました、結果的に。でもそれは偶然の産物でもあり、結局いろんな日本初のオーディション番組っていうのはあの盛り上がりづらい状況にあるっていうのは間違いがないと思います。ここの中で例えばでも日プは盛り上がってるじゃんっていう感じのあるじゃないですか、あのいわゆる JO1 と INI を輩出したものだったりしますけど、でもあれってやっぱり韓国 の, あのプトゥプロデュース101がもともとあって、その長い歴史があって、で実はそのプロデュース101っていう名前自体は向こうでいろんなあの不正疑惑、疑惑じゃないな、不正とかがあったもんだから、あのもうねプロデュース101っていう名前でのあのプロデュース番組、オーディション番組は向こうでは韓国ではできないんだけど、でもやっぱり歴史というものがあって、で言ってみればもう今後はおそらくはプドゥというかプロデュース101の名前はあの日プ、日本のプロデュース101ジャパンがになっていくことになるんじゃないかなって思ってるし、日プ3もいずれやるでしょうからね、おそらくは分かりませんが、はい。あれはだから結局韓国のものといってもまあ間違いはないと、まあ、JO1INI をいわゆるそのJ-POP と言えるか K-POP と言うべきかっていう議論もありますけど、これは今回の話題じゃないのでね、うん、まあ、K-POP なのかなっていうところもありつつだけど、ただこれあのどこかの配信で確か局長の配信で言ってたんですけど、 INI がいわゆるまあ、K-POP なんだけれども、そこから脱却して、いい意味で脱却してその INI の色を出していくっていうのが命題だっていうのを INI のメンバーが言っていたと、そういう話も聞いたので、まあ J-POP なのか K-POP なのかっていう議論自体はそれほどもう今後は意味がなくなってくる可能性もありますが、ただプロデュース番組、オーディション番組に関してのものっていう部分でやっぱ日本初っていうのがなかなか盛り上がりづらいんですよね。正直あの2022年にも、まあ、コメントでも何個かいただきましたが、いろんなオーディション番組があったわけですよ実はね。でもあの全然知らない情報とかも多くて、あこんなのやってたんだみたいなのすごく多くて、すごくっていうか何個かあって、でもそれってそもそも情報が降りて記載しないっていう状況ってなんかすごく大変ですよね。なんかこうなんだ、片耳に挟むぐらいな感じのことすらなかった、今の日本語合ってるか分かんないけど、だからその状況はやはりあんまりよろしくないなと思ってる。でまあ、ザ・ファーストがあり、で、YOSHIKI さんのオーディション番組があり、YOSHIKI さんのオーディション番組もね、もうちょいなんですよね。もうちょいこう、注目度が。でもね、奮闘してると思います、YOSHIKI さんのオーディション番組は。だいぶ期待してます、私は。まだまだ、その取り上げるインフルエンサーとかも少ないし、まあ、インフルエンサーや YouTuber が取り上げたら流行るわけじゃないけど、ただ一つの指標にはなるんでね。まだまだ少ないですけど、いける可能性は、まだあるというか、多分ですけど、ザ・ファーストの次ぐらいにこうガッて盛り上がっていく可能性がある。あのオーディション番組がっていうことよりもグループがっていう感じで、多分 YOSHIKI さんに関してはあのやはりこう発信力というかね、あの周りの人たちも含めての、まあ、彼をサポートする体制っていうのもかなりあると思うのでね、うん。でそうだな、これに関してやはりあのいろんな意見言う方っていると思うし、確かにね、言われた意見っていうのも私も分かる部分っていうのはありますけど、まあ要するに YOSHIKI さんが非常に人脈があって、まあその
なんだろうな、この言い方もなんかね、不思議な言い方だと思うんですけど、ずるいっていうね。ずるくはないと思うんですよね。うん。彼は、周りがそうサポートしてくれたわけじゃなくて、彼がずっと長い間、自分の彼の謙虚さと実力で培ってきた人脈ですからね。だからそこはずるくもなんともないんですよ。っていうふうに私は考えております。うん。そうそうそう、例えばスカイハイ社長と比べてスカイハイ社長にヨシキさんの人脈があればみたいなことをたまに聞かれるんですけど、ただ年齢もだいぶ違いますし、じゃあヨシキさんに今のスカイハイの年齢の時の感じで言うと、そこまであったかどうかっていうとそれは分かんないし、うん、ヨシキさんも自分で本当に頑張りながらアメリカでやってきたわけですから、うん。でスカイハイ社長に関してもかなりすごいと思いますよ、人脈。そう思ってますけどね。そうだからそれもあるので、まあ、そこはね、そのアーティストとしての歴というのも全然違うし、むしろ多分スカイハイ社長はそんなにどうなんだろうな、ロック X ジャパンを聞いていたっていう情報は聞かないので通っていない可能性も高いけど、まあでも世代としては X ジャパンを知っててというか、リアルタイムではないにしてもその当時の、まあ、ロックとかヒップホップとかそういういわゆる、うん、まあ悪い方のというのはあれだけどね、悪い方の、うん、音楽を好きな人だしとしては、うん、多分名前は知ってるだろうと思う。まあ絡むかどうかは分からないけどね、同期ライア君がいるからそこで絡むといいなと思ってはいる。うん。でまあそういうのもあって日本のオーディション番組としてはちょっとずつ魅力も伝わっていくといいなと思ってるし、あとは竜兵くんがね、女王蜂のアブちゃんと対談をした部分があって、アブちゃんの考え方も、まあ、竜兵くんも言ってたけどスカイハイ社長とはちょっと違うところもありながらすごく共感を受けたというか、そういう部分をアブちゃんに対してやはり持っていて、もともと竜兵くんはアブちゃんが女王蜂が好きですからね。まあそこもあって、だからアブちゃんのまあオーディション番組、まあ、正直ね、日テレさんとソニーが絡んでいるので、いわゆるそのザ・ファーストとか BMSG とは状況って正直違うんすよね。まあ要するにザ・ファーストのすごいところというか BMSG のすごいところは、その要するに周りのそういういろんな大企業とかの影響を受けずにできるっていうことでもあって、だからそのアブちゃんのオーディション番組も正直盛り上がってほしいし、何かのムーブメントになってほしいし、アブちゃんにはそのパワーが絶対にあるとは思っているんですけど、周りがどうなのかなっていうね、周りっていうのはアブちゃんがっていうことではなく、参加している子がっていうことではなく、周りを固める大企業、大人たちが正直どのぐらい口を出してくるかによってどうなるかが決まっちゃう気もする。そこの心配はありつつも、ただやはり応援はしたいなっていうのはあるわけですよ。っていうのがどうしてもね、まあなかなか難しいもんで、ボーイズプラネットは多分盛り上がると思います。私も追っていくしね。でもそれと同時に日本も盛り上がってほしいし、韓国のオーディション番組、素晴らしいんだけれども、それと同時に日本もそれを、追随するというか、なんだろうな、これもだから追随するとかじゃないんですよね。やり方が違うからね。でも、やり方が違うからっていうところで、それでずっと日本は日本だけでできるからね、でやってきた結果、ガラパゴス化が起きちゃってるんでね。それはあんまりよろしくないと思うし、まあ後期、まあ高齢社会になっていくにつれて、日本だけでやっていくっていう、その今までのシステムが、瓦解するのも近いと思うから、うん、近いというか、いずれはなると思うから、その前に布石を打つべきっていうところもあるわけじゃないですか。だから、グローバルっていうところは間違いがないんだけど、まあそこにね、どのぐらいの人たちが気づいているか、協力体制ができているかっていうと、そうでもないっていうね、いるんですけどね。まだまだ少ないと思う。なのでやはり BE:FIRST とあとはマーゼル、まあ一部には BMSG 中心にグローバルに対応していくっていうものって必要だなって思ってはいて、そこにまあ YOSHIKI さんのグループとかね、あとアブちゃんのグループとか、
あとはまあ最近で言うとメゾンビーとか、その辺が一緒に行ってくれるといいなと思っております。実際にそんな簡単なことじゃないです。ああでもね、それがいずれできるのも信じて、日本のオーディション番組に関してもちょっと考えていきたいし、去年2022年はね、そもそもそのオーディションの情報すら全然分かんなかったぐらいだったけど、その辺へもちょっと耳をこうピンと立てて、アンテナを立てて、いろいろとこうね調べていくし、まあ、場合によっては動画にもするし、動画にしきれなかったらツイッターとかそっちでつぶやく感じになるかもしれない。まあ、私も時間有限なんでね、なかなか全部対応できないかもしれないけど、まあ、そういう感じで考えております。はいはい、というわけでね、まあやはりザ・ファーストを見てくれた人が多いっていうことは、日本のオーディションも良いよねって思う人が、まあ、数は増えていると思うんでね、そこからまあ基本的にはやはりミッションミッションを見てもらって、でよしきさんとかね、アブちゃんのやつも見てもらうような感じになれば、それはそれで面白いことになるんじゃないかなって思っておりますんで、大いに期待をしております。はい、ではよかったらチャンネル登録お願いいたします。では失礼いたします。言いたいことは今日言っておく。グランファンファースでした。果てしない空へ帰るまで駆ける日